持ってきたね。Qさん持ってきたよ。よかったね。アイスもらって。呼んでないけど。見てみた。よかったよ、Qさん。砕いた氷をもらってよかった。年だしね。犬歯は折れちゃったしね。一手間かけてくれたんだね。いや、手間だと思うよ。Qさん言うこと聞かないと。よくしてくれるように。あ、やっぱり砕いたやつだね。形が一定じゃないからね。わざわざ砕いてくれたんだね。米やろ。もう食べてたかな。次なんか飲んでる向こうの顔言ってる。顔でかい。ちょっと食べ物入ってるよ。まだ入ってるじゃん。まだあんなに。氷入ってたね。あんなに。何それ。見せてって言ったらこんだけあるんだよって見せてくれたんだね。なるほど、Qさんそんなに入ってんじゃん。Qさんよかったじゃん。食べやすくてよかったね、Qさん。ごちそうさまでしたって。あ、見せて見せて。これで。あ、そんなにいっぱい口入ってた。そうだね、氷を食べてたね、今ね。暑いからね。よかったね。いいものもらったね。あ、ちゃんと細かいほら。砕いてあるね。あ、よかった。あ、これはいいわ。細かくてね。よかったね。美味しそう。よかったよかった。お兄ちゃん見られてる。お兄ちゃん見られてる。9歳。冷たくて美味しそうだな。氷が美味しそうだね。Qさん。まさかQさん見せびらかしてんじゃないの？ねえ、嘘。ちょっと冷たい。
くなってる。今食べるのに真剣だから、うん食べるのに真剣だからすごいよな。あ、ちっちゃくなった。いいだどれどれもうあれしかない。あ、なんで？ないよだって。あ、食べきったの？それないよって言ったんだ。あ、すいませんでした。ないね、ちょうだいなんて。固まってるぞ。ゆうさん。キュウさん。おーい。やってらんねえなって感じ。もう入ってないじゃん。え？何するの？剥けば出てくると思ってた。あれ？あれ？はい、残念でした。入ってないでした。もう終わりです。え？